よっしゃ、予選ラスト。
これはもっといつもの仕返しや。後ろの俺らの悪い。いいかよ。やばい、なんか変わっておらんよ。レイサー、切り替えて。オッケー。全然よ、全然よ。残り3つで1本だけ俺に。ブロックアウトとパワーがあるから伸びてくる。